どうも、カイです。今回は東京都奥多摩倉沢に来ています。見ての通り木が多くてとても自然豊かな場所なんですけど、この倉沢にはかつて人が住んでいた廃村が存在します。今でもその当時の生活空間が朽ちながらも残っていると言われていますので、その様子を紹介できればと思います。このチャンネルは教科書に載らない歴史に光を当てるチャンネルです。ぜひチャンネル登録お願いします。道路沿いの細い階段が集落の入り口です。ここから歩いて20分の山の中腹に集落があります。お、イノシシだ。野生の動物もいるので気を引き締めます。倉沢集落に向かう道すがら集落の歴史について説明します。倉沢に集落ができたのは今から700年前の南北朝時代です。この地域は古来から修験道で有名でした。修験道は簡単に言うと、山にこもって厳しい修行をすることで悟りを開こうとしたものです。そしてこの近くには倉沢鍾乳洞と呼ばれる神聖な洞窟として信仰を集めた場所がありました。その鍾乳洞を守る人々が住み着いたのが倉沢集落と考えられています。ちなみに倉沢鍾乳洞は全長が 1400m とかなり広く、洞窟の底には地底湖があることで人気でした。しかし指導の数が多く地形的にも危険だったことから、1980年頃より立ち入り禁止になっています。道は荒れてるわけではないんですけど、あんま人が来てないのがわかるくらい落ち葉が積もってますね。やべ、疲れた。上り坂を登った先は急な斜面がある尾根です。この尾根沿いを歩いて進んでいく感じですね。やばい色のキノコ生えてますね。なんだこれ、グレー、青。山を登ること15分、チェックポイントが見えてきました。倉沢のヒノキです。これは樹齢1000年とされている古い木で、樹高が34メートル、幹回りは 6.3 メートルもあるそうです。新日本名木百選というものにも選ばれていて、東京都で最大の木であるとも書かれていました。この木の下を右手に下っていくと廃村があるらしいです。ふかふかでヒノキまでは人が行ってるんですけど、こっから先はあんま人が行ってないことがわかりますね。ちょっと気をつけていきます。柵がガタガタ。ヒノキから下ること5分、廃村が見えてきました。あれかな、山の斜面に築かれたような段々畑のような村です。これが村ですね。ちょっと歩ける範囲で散策してみますか。下にも建物があった基盤がありますね。今いるのが集落の広場だったところだと思うんですけど、景色がすごくて山が一望できます。本当に東京なのかって感じがします。これは水溜めてたところですかね。この奥が上登れそうです。ああ、石垣はちゃんと残ってますね。あれがメインロードでしょうか。当時の集落の真ん中を貫く階段が見えてきました。おお、マチュピチュみたいだ。もう人が住んでないんで石垣も苔むしてます。にしても苔が太いように感じるのは気のせいでしょうか。ああ、倉沢には最大200人ほども住んでいたと言われています。あ、なんか土台が見えますね。きっとここは昔人が住んでた家の土台ですね。この上から水が流れるようになっていて、ここ用水路みたいな感じで下まで水が流れていたと考えられます。ではここも家があったのかな。これは雨水を溜めてたタンクかな。本当に静か。階段を登った先にも階段があります。おう、
ここも家の跡地ですね。でここも、まあ、この村は南北朝時代から人が住んでいたと言われるだけあって、この礎石もいつからあったんだろうな。古そう。こうやって階段ですね、登ってきたんですけど、今一番高い壁がそびえ立ってます。地主とか偉い人が住んでたのかな。あそこから登れんのかな。あ、そしてすごい古い洗濯機みたいなのがあります。ローラーなんで、これで水を切るみたいな年代物でしょうね。あ、あれが階段か。すごい、トタンが落ちてる。20年前に書かれたブログとか見ると、家がその時は残ってたらしくて、ただ今残ってる家は全然ないです。あの奥もすごい立派な石垣になってる。この階段を人が最後に歩いたのはいつだろう。なんか昔の城みたいだ。でっかい壁のさらに奥にもでっかい壁がある。あ、ここは他の家と違って基盤が結構残ってますね。一応これロープあるんで入っちゃいけなそうですけど。あ、すごい。あれお風呂、あ、お風呂かな。蛇口があって、どういう間取りだったのか気になりますね。あれが頂上かな。100年前には4軒ほどの家しかなかったんですが、昭和10年代に石灰石を掘る奥多摩工業という会社の社宅がこの集落にできました。そして集落の上部の段々畑のようなこの土地ですねを利用して十数棟の宿舎が建っていたそうです。ネット情報によると20年前まではこんな感じで建物が残ってました。あ、あれが家があった跡だと思うんですけど、下の家に比べて大きいんでよりリッチな場所だったかもしれないです。最盛期には共同の浴場や食堂、診療所や理髪店もあったそうです。あ、一番頂上だ。集落の一番上来ました。あ、最初の階段登ったところのあの水のタンクがこんなちっちゃく見えるところまで来てます。あ、村の全体はこんな感じですね。帰りましょう。生えてる植物も独特ですね。東京の街中では見ないような不思議な植物です。こっちはめっちゃ瓶捨ててあるな。何の瓶だろう。牛乳瓶かな、あのちっちゃいので。ここは特に立ち入り禁止じゃなさそうなんで入っています。あ、炊事場かな。これ家っていうよりも炊事場かも。あ、窯ですね。ここで料理をしてたんですかね。家の区画があるんで個人の方が住んでたかもしれないです。あそこもなんか行けるようになってるな。そしてこの上は林業とかやってる作業道でしょうか。あ、やっぱ林業してただけあって丸太の跡があります。これも杉の木かな。花粉やばそう。やばい、雨降ってきた。山の天気です。帰ろう。最後にこの集落が無人になった理由ですが、昭和40年頃奥多摩工業の新しい社宅が近くに建てられたことが理由と言われています。そもそもここは車では入れないアクセスの悪い山中にありました。社宅が比較的アクセスのいい場所に建てられ、社員が移動したのも必然だったのかもしれません。今回は東京都奥多摩倉沢集落を紹介しました。この集落は14世紀に鍾乳洞を守る修験者が入植したとされ、20世紀に社宅ができたことで栄えた集落であることが分かりました。調べたところ奥多摩工業は石灰岩を採掘する会社だったのですが、石灰は鍾乳洞を形成する要素でもあります。
その意味で修験者と社員がこの集落に住み着いた背景には石灰が豊富に存在するこの地域の特異性が影響していました。今は忘れ去られた廃村ですが、過去に重要な役割を担っていたと考えると感慨深いです。今回はここまで。それではチャオ。